やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、KZ の新作 1BA1 ダイナミックドライバー。王道にして基本のハイブリッド構成に、スイッチギミックを追加した、KZ クリラ、自称1000ドル以下に敵なしのキャッチフレーズがちょっと一人歩きしてる感じはするけれど、それ以上に、魅力的なハイブリッドイヤホンだ。まず最初にはっきりさせよう。KZ クリラは1000ドル以下に敵のいない、素晴らしいハイブリッドイヤホンなのか、結論から言うとそんなうまい話はない。1000ドルのイヤホン、好き嫌いはあると思うけれど、やっぱり基本的なポテンシャルに関しては金をかけた方が強いのは、この手のガジェットとしては当然だ。クリラはたった3000円クラスのイヤホンなので、そりゃあ、バジェット的な部分で差は出る。ただし、このイヤホンは1000ドルのイヤホンよりも、あなた好みである可能性がある。クリラは、ざっくり言ってしまうと、従来の KZK1BA1 ダイナミックドライバの、順当に進化したバージョンに、低音域を調整する3スイッチと、高音域を抑える1スイッチを組み合わせた、調整できる、1BA1 ダイナミックドライバ構成のハイブリッドイヤホンだ。BA とは、すなわち、バランスドアマチュア、クリラに搭載されているものは、高音域の一部を担当し、よりメリハリのある金属音や高音域を提供する。ダイナミックドライバとは、一般的なイヤホンで使われている、大型の円形のドライバだ。これは、KZ 系のイヤホンで、10mm サイズのものが2016年に登場して以来、脈々と改良が重ねられたものが搭載されていて、クリラに搭載されているものは、KZ 曰く、XUN に、最初に登場した2016年の ZST から、ここまで、何度も改良を加えられてきたダイナミックドライバだ。個人的には、KZ 最大のオマージは、このダイナミックドライバの進化によって、大きく音の雰囲気が変わるところにあると思う。合間にも、20磁気回路の採用、薄型ドライバー、試験的なチタンコートやグラフェン素材の採用、デュアルチャンバーなどなど、低音が強くなりそうなものは片っ端から試し、洗練されてきたドライバでもある。今回の XUN 第2世代も、それらの改良が盛り込まれた新型、というわけだ。本体形状は、KZ-D-Fi に近い。ただ、D-Fi では全体が金属製だったものの、今回のクリラでは、プラスチックの部分が、フェイスプレート以外に採用されており、従来素材の KZ 系ハイブリッド、と言えるだろう。ちなみに、ジョイオビオ社員にかなり似てる。こないだジョイオビオの先行予約を普通に KZ-TWS、コムでやってたので、実際同じ系統の技術なんだろうな。となると、クリラは、ジョイオビオ社員の、BA 削減版かなと思うかもしれないんだけど、そもそも、ダイナミックドライバのサイズが異なるので、社員とはかなり別物のイヤホンとなっている。社員は極端なドンシャリバランスで、再生する音源によっては、ちょっと高音域が刺激的すぎるような場合もあったんだけど、こちらのクリラに関しては、理想的な KZ バランス、といったところ、高音域が刺さることはまずなく、また、スイッチで減衰させることもできる。低音域も、8mm ダイナミックドライバを採用している、ジョイオビオ社員よりも、10mm のダイナミックドライバを採用している、クリラの方が、何かと奥行きのある表現を可能とするぞ。付属品はいつもの KZ、いつものケーブル、いつものイヤーピースで安心感がある。それに最近売れたンフォームの低反発イヤピが1セット追加で付属する感じだな。もちろん、スイッチ搭載モデルなので、ピンも付属するぞ。さて、そんなわけでざっくりと見ると、このクリラ、KZ の定番中の定番の構成である、大型の 10mm ダイナミックドライバに、30095型番の、一番使われている、標準的な高音域担当の BA ドライバを組み合わせた機種となっている。スイッチは、低音域を1度ずつ調整できるものが3つ、そして、高音域を大きく変化させるものが1つだ。以前の D-Fi では、スイッチの数の割に音の変化が少なかった。今回のクリラでは、1度ずつ低音を上げるスイッチが3つなのは、D-Fi と変わらないんだけど、高音域を大きく変化させるスイッチが追加されたため、大幅に雰囲気を変化させることができる。なお、どれにしても結局ドンシャリなので、KZ 世界の中だけで大きく変化するくらいに思っておくとよろしい。最近はスイッチ付きのイヤホンがブームだけど、そもそも元々の本体性能が良くなければ、いくらスイッチが付いていても宝の持ち腐れだ。クリラの音質は、歴代 KZ ハイブリッドのちょうどいいところ、といった印象。最近は今までの KZ の1ダイナミックドライバの平均のようなバランスで、今までの KZ の1ダイナミックドライバの進歩したようなモデルである、KZ-EDXS なんかは非常に良い評価が出たんだけど、やはり、それらの進歩を経て発売されたクリラは基礎性能がしっかりと上がっている感がある。
ただ、例えば、KZ の定番どころの、ZSTX や ZSN プロ X の後に聞いてみると、なんだかはっきりしない音に聞こえるかもしれない。これは実際にバランスが変化したのではなく、クリラのインピーダンスが高く、音量が確保できていないからだ。人間は音量が上がるとより音質が良くなった、と感じるので、低インピーダンスのイヤホンから切り替えた時には、クリラの時には音量を上げないといけない、という点は注意しよう。というわけで改めて、クリラを聞いてみると、しっかりした高音域、刺激的すぎなくまとまっている、KZ が進化するたびに、しっかりと聞こえるようになってきたボーカルは、今回も健在。そして、低音域は細かく調整することができ、高音域も、より落ち着かせることで、全体のバランスをさらに極端に低音域寄りにすることも可能だ。なので、クリラの全音域が強力なスイッチ選択は、一般的な全スイッチ音ではなく、低音域側を強調する、123番スイッチがオン、4番スイッチがオフになる、123番が低音担当、4番は、高音の減衰担当、ちょっと癖のあるスイッチ選択なので、注意が必要だ。ただ、この不思議な4番スイッチのおかげで、クリラは極端に低音を強調したバランス、KZ の中でも低音が非常に力強かった、KZZSN プロ X くらいのバランスまで、低音を持ち上げることができる、この低音優位なバランスにできる、というのは、かなり重要な要素になるんじゃないかな。また、もちろん、低音を3度分低下させた状態にもできるので、低音が苦手な人、高音が苦手な人の両方に対応できる、という点も重要だ。スイッチなしで考えても、クリラの基本ポテンシャルは高い。先ほど、ZSN プロ X に近い低音の量、と話したけど、ZSN プロ X は、そこまでの KZ のハイブリッドよりも随分と丁寧に音を鳴らせる1台だった。その ZSN プロ X とほぼ同等な鳴らし方、ハイインピーダンスになった結果、より良いプレイヤーとの組み合わせの時に、より進化を発揮できるようになった点も含めて、より詳しい人が触った時、クリラは確かに KZ 系の中でも非常に優れたサウンドを得ることができるだろう。ただし、KZ が言ってる鮮度類化的なし、というか、それを言ったら、すべての KZ が過去になるんだけど、クリラはすべての KZ を過去にできるイヤホンではない。ZS トクスの割り切った開放感ともまた違うし、ZSN プロ X と比較すると、大きなハウジングのおかげで、装着感に差が出る、低インピーダンスで全力を出せるところも、ZSN プロ X の魅力だ。また、クリラの上位機種には、相変わらず ZA シリーズ2兄弟の8ドライバハイブリッドが鎮座しているし、もちろん、社外のマルチドライバには、価格を超えたライバルはたくさんいる。なので、やっぱり正しくは、1000ドルのイヤホンよりも、あなた好みの可能性がある、といったところだろう。シンプルな 1BA1 ダイナミックドライバ構成で、はっきりとした音が鳴り、空間も広め、確かに、KZ が今まで何度も挑戦してきた、10mm ダイナミックドライバ 1BA という構成を、しっかりと洗い直した一本だと感じたな。というわけで、クリラ、しっかりとおすすめできる、今までの 1BA1 ダイナミックドライバの KZ を、しっかりと踏まえた1台だ。はっきりと金属音が聞こえる高音域、ドライバのつなぎ目が不自然にならない、ボーカルの聞き取りやすい、破綻のない中音域、そして、ズンズンと地響きのような音も表現できる、KZ 系ハイブリッドらしさがしっかりと出た中音域。KZ に求められているものを高度なバランスでしっかりと盛り込んだ1台だ。1BA1 ダイナミックドライバは、12mm ダイナミックドライバの ZNA 以来、10mm ダイナミックドライバではここ何年か発売されていなかった状態だったんだけど、その時間差もあって、しっかりと進化した1台だと感じたな。本来、KZ のような強烈であえてバランスを崩しているサウンドは、スイッチと相性が良いと思うんだけど、なかなか程よいスイッチ調整と出会えていなかった、という部分も、クリラのスイッチ調整は非常に KZ 系に相性が良い調整になっていると感じる。KZ 的サウンドの完成度、スイッチの相性の、両面がしっかり揃ったクリラは、今後の KZ 系ハイブリッドのスタンダードたりうる1台だ。最後に、ZS トクスや ZSN プロ X などの、このチャンネルが最初に進める1台と入れ替わりうるか、というところを話そう。条件付きかな？インピーダンス。抵抗が大きくて、音量が取りづらい、という点がクリラにはある。これは、パワフルなアンプと組み合わせられる反面、環境によっては実力を発揮しきれない場合もありそうだ。また、スイッチがついて、たったこれだけの価格差に抑えてきていることはすごいんだけど、ZSN プロ X や ZSTX の方が安価に入手できることも考えると、最初はそっちに行ってほしい、という気持ちは少なからずあるな。で、ZSTX のような KZ 系の小構成のハイブリッドドライバーイヤホンをすでに持っていて、その先を知りたい人には、クリラはベストな選択肢の一つだ。
KZ がずっと磨き上げてきた、この 10mm ダイナミックドライバと、30095BA ドライバの組み合わせ、という基本構成、ここら辺で一度、認識をアップデートするのもいいだろう。というわけで、順当に進化して、久しぶりに帰ってきた KZ の 1BA10mm ダイナミックドライバモデル、しっかりとレベルアップした KZ を久しぶりに感じたいのなら、おすすめだぞ。といったところで今回はここまで、KZ のハイブリッド、また期待できるシーズンになりそうだ。